問題と思われるところをねちょっと説明をしていきます。このちょっと意識していただいて、これをちょっと手がですね、あと小さくなっていけない、はい、前傾をしっかりして見てください。こんな感じ、こんな感じね。上手になりたかったらこれを1日30回ずつはもうしっかりノルマにして、現状はこれちょっと手があまりありません。それをやりながらボールとヘッドが当たる、これインパクトって言うんですけど、それを達成していかないといけないです。かなり良くなりましたよ。